スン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 。どうもおはようございます、おはようございます。皆さんスライム現れました。リーナ、そうなんです、こんな時間に配信させていただきます。皆さん起きてますか？リーナタソです。眉毛今日はちゃんと描いたよ。ほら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 、ちょっと待って、今コメントにこんな夜中にって書いてあるけど、今真逆よ今12時ですよ。おはようございます、ロポコです。服が、そうなんですよ、今日は特に用事はないですけど、ちょっとおしゃれしてみました。眉毛今日ありますよ、ほらちゃんと見えるでしょね。よし、おはようございます、おはようございます。まず自己紹介させてください。スライムです。そしてドラゴンクエスト10第5期の初心者大使リーナです。よろしくお願いしますアリーナようこそです。よろしゅうよろしゅう、皆さんおはようございます。ちょっとまず最初にスライムさん、どうぞよろしくまずちょっと実は間違えちゃったところがあって、題名のところに昨日そのまま使っちゃって、昨日の早く配信したくて、そのピピピピって設定したら3日目になっちゃったんですよね。本当は4日目なんですけども、ちょっと3を配信開始してから気づいたので、またこれ終わってから修正します、4日目に修正します。かまへんかまへん、お、ありがとうございます。あ、4になってます。あ、ほんと、あ、すごい。さっきテスト週間中、テスト週間じゃない、それ学校、テスト本番中にいろいろいじくってたら一応4に直したはずなんですけど、今私のこう表示してる画面では3になってるので、なんとか理系の力なのかな、なんとかギリギリ配信になるまで前に、あ、そうです、テスト放送の時にいろいろいじくりましたね。間に合いました、スライム俺が直してやった。わあ、さすがじゃん、さすが。今日もバッチリプレイ中はみんなのことを見てます。皆さんよろしく、スライムです。はい、実は昨日の夜中に私ついについにです、欲しかったお家を買いました。はい、住所知りたいですか？品川区何丁目にしようかな、1560丁目らへんかな行くわこれ私よく見つかると思うんですよね。他のみんな見つかってますよね。品川じゃないですよ、品川、嘘です、今の本当に冗談なので、品川住んだことないです、特定しました。あ、本当、じゃあ私もなんでバレるのかなと思って、いや品川区いないですから、嘘ですよ。で、他の人バレてるじゃないですか。で、私もこうルーラストーンのところを開いた時に、こう出るのか、色とかで出るのかな、島によって色違うので出るのかなと思ったけど、全然出てなかったので、グレーの状態だったので、なんでみんなバレるんやろうなと思って、で私もずっと、あ、本当、そのうちわかる、なんでやろ、だって顔配信のまま私はお家を探しに行ったりとか。でもね、その住宅村っていうんですか、住宅村でさっきずっとね、この放送前にずっと家具とか、あと庭のものとかいろいろ買ってずっと着飾ってたんですけども、全然ね、住人に一人も会ってないんですよ。だからすれ違わずに、どうやって強さからページを送っていくと出ちゃう。なるほどね、強さか、みんな強さ開いてとか冗談で言わないでください、そのまま絶対私スライドしちゃ
でももしこれでバレなかったら相当有能な相当有能な子ってことですよね。強さ開いてみて、もう早速言わないでください皆さん。さあ皆さん皆さん皆さん、今私はどこにいるかというと、まずちょっと画面を切り替えてみましょうか。5分ぐらいトークしたところでですね、あ、まず改めて大使全員バレてます。正解なんで分かったの、レンドアです、びっくりした。さあまずですね、私が今いる場所をちょっとコンシェルジュ雇います。あ、雇ってない、あ、雇ってないや。じゃあ行きますよ、皆さん。今こんな感じなんですけども、皆さんこの写真を覚えておりますでしょうか。これはですね、グレンで私が初めて裸から脱出したお洋服を初めて買った時に撮った一枚の写真なんですけど、覚えてますか。ちょっとこの瞬間にですね、私カメラを撮るときに目線をこうやって一緒にカメラの目線に合わせて動かすことを覚えたんですけど、こちらですね。そう、こっち向いて写真、これですよ、これですよ。ほら、この3枚素晴らしいでしょ。そうですよね、私も相当選びました。あ、選びましたね、笑いました。そしてですね、今私、今BGM でバレたと思うんですけど、実は私ですね、今レンドアにいます。ではこの写真を消したいと思います。はい、皆さん、私今レンドア駅にいます。お気づきでしょうか、お気づきでしょうか、皆さん。超びっくりした。これ本当にびっくりしましたよ。本当はこの連動開いて一周回ってから配信しようと思ったんですよ、皆さんに。ちょっと今からですね、なぜ連動にいるかというと、ルーラストーンを買いに来たんですけども。はい、しかし私電車で連動駅に着いた瞬間にこの方が目の前に現れまして、あれ、デジャビューと思って、ちょっと今隣に並んでみたんですけど、どうです皆さん。白い、ちょっと色白ですか。みんなすごいな、そこまで見てる。どちらかというとリーナちゃんが追っかけ。そうですよね、私相当これ笑ったよ、一人で朝から。でちょっと綺麗に、そうですね、こっち向いてやりますか。うん、記念にね、やりましょう。あー、行っちゃった、間違えた。こんな感じ、あれどうやってやるんだっけ。ういすいませんね、ちょっとくだらないことで笑うんですけど。いやもうほんと好きです、好きです、好きです、好きです。いや久しぶりですねこれ。いいですね、同じ角度にしときますか。あれちょっとこれ。おお、見てくるね。いいですよ、いいですよ。いいんじゃない、中心にしようか。誰さんでしたっけ、モランさん、モランさん中心にしましょうか。あ、いいんじゃないこの角度も。胸越しのモランさん。はい、とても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 素敵な朝からスタートっていうことで、
そうなんですよ、もう写真100枚なので胸顔面カメラ目線じゃなくて胸ですよねこれいやとても楽しいでございます。ちら映りましたね。こうもうちょっと後ろ向きだとあれですよね、私もうカメラ目線じゃないんだねモランだけが今カメラ目線してないしてますよね。すごい見てくる、首がおかしくなそうですよね。あー面白い。朝から皆さんお付き合いありがとうございました。さてと写真タイムをクイッて戻しちゃったよ、あんなにこっち見てたのに。さてさてそうです、こちら楽しかったです。ではでは、これからですね、ルーラストーンを買いに行きたいんですけども、はい3人目探すわ。ちょっと皆さんもし本当にあの情報あったらコメントでください。ツイッターでもいいので、今放送中のコメントでもいいのでぜひともください。楽しくなっちゃうね。はい、おっさん情報求む、モンブラン、モンブランじゃない、モランを探せ、見かけたら教えてください。でもね、名前モランじゃないんですよ。なんかなんだっけ皆さん、あのグレンの時の名前ね、なんかね伸ばし棒がありましたよ。なんかコーラみたいな、ボークみたいな、なんだっけ、じゃあコーラね、失礼、コーラにしましょう。じゃあコーラとかモランとかみたいな名前があったらぜひとも教えてください。さて今からですね、私ルーラ、あ、なんかすっごい黄色い人いっぱいいるねこっち。あんなに笑いを提供してくれたおっさんの名前を忘れるとは、ちょっとね自分的にもなんかとても面目ないでございます。ほっぽーを見たところ、お前さんはレベル24以上の冒険者、各地を巡り波も旅も、あ、旅も波に乗っている頃か、この町で暮らすようになってずいぶん経つが、わしも昔は、おお、なるほどね、昔は冒険者やったんだ。今いくつだろう、60歳ぐらいかな。混じりく、あ、昨日のあの不思議の小箱、不思議の小箱の字、これじゃないのか、ダメか。あれ、ルーラストーンくれるの、こんな早くもらえるんや、マジリク。わしら若く声もなかった、うん、ほうほうほう、あれエルフの女性か、そうか、ダメだそうだそうだ、エルフだ。モーランと同じ服着てる？私？緑のね、こういう感じの服着てますよ。クイッ見せ方ジャケットです。よし、さあ、今日は裸じゃないリーナうまいな、リーナ語尾につけたら結構何でもいけますね、便利便利。オーグリーナ大陸とかもありそうだもんね。鎧の騎士を倒してきてくれへんか。あ、早速行ってみましょうか。
いける、もちろんもちろん。うん、今日これからやってからストーリーに進みましょうか。で、え、これってもしかして、あ、石登録、石登録、石登録を忘れずに。皆さん、こう黄色たくさんいるんですけども、あ、え、え、嘘、人間じゃないじゃん。え、こんなこともあるの？敵から敵に話しかけるってこと？私ね、この形の、この色のお家が欲しかったんですよ。気をつけよう、その辺は魔境だから。魔物に選挙、嘘、レモン、そうですよね、レモンスマイルです、スマイルじゃない、レモンスライムですよね。ちょっとこいつかわいいぞ失礼、ほんとごめんなさい、カタカナがいつもね苦手なんですよ、未だに。日本に来て16年、カタカナが苦手です、リーナですかわいい、イモムシみたい。あ、こいつもやんか。ベジークベジセルト。え、待って、みんながさ気をつけろって言うから、私ちょっと話しかけるの怖くなっちゃったんだけど。だってベロ出てるよ、危ないよ。ジリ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 。紫になる？紫になった。うわ、すごいヘラヘラしてるな。ワルキューリ。キュマールみたいなんで感じあー、レモン食べたい、ちょっと酸っぱいもん食べたくなっちゃった。グミ食べたい。あれ、嘘、今私あれしてないっけ、受けるになんな、受けるにしなかった？もう一回話して、分かりました、ちょっと待ってね、その場でクリアできるべ、叫ぶだけでクリア。あ、マジか、分かった、もう一回行きましょう。あ、本当だ、覚えてないや。強モードのボスは過去に何時が上と打ち倒したボスが魔性の火星化の影響で、本物よりもはるかに凶悪なる幻影としてこの世に出現したものだ。ベジゼブル、ベジゼフ、ベジゼルクはその強さモードのボスと戦い続ける宿宿命にある。
覚えてないけど、たまには大人なので、嘘をつくことも大事だと思います。はい。ベジーグベジセルク、よろしい。では続けて。強選手の書について聞かせよう。おっと強戦士ベジセルクが強モードのボスと戦う場に自在に赴くための書物、それが強戦士の書だ。いざ流れるパーティーリーダーが赴けるのだ。くれぐれも用心せよ。うん、覚えた覚えた。じゃあみんな覚えたの？みんな覚えたんですか？ちょっとみんなもし覚えたんだったら、私はもう一回いい絵を押して読み直すよ。いや絶対みんな覚えてないからみんなも素直だね。読んだ記憶すらない。はい、さあさあさあ、覚えたよ。すごい長いね。経験しないで覚えない。そうですよね。へえ、こういうクエストもあるんだ、読むだけの。さあどうだ、何時のすべての力を込めてチャットの周りにで。ベジークベジセルク、あれ白しかできないのか。ベジー、あ、間違えた。ベジーク天ベジセルク、皆さんもご一緒に。ベジークベジベジあ、あ、セルクフそうだよね、本当は上の F7 か F11 か F9 らへん押せば一発で行くんだけど。ベジークベジセルク、よし。え、多分そうですよね。確かね、 F なんちゃら押せばいけるよ。2回叫んだ人いるの。100回はすごいな。あ、F7 ですよね。うん。奇数っていうのを覚えてる。これもし叫ぶときに間違えたらあれってことか。もう。1日に何回でも挑戦できるけども、周りの人が合ってない。確かにベジータ面白いな。みんな各強も優秀だな。一回叫んだ私は。あ、危ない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 。あと5分。
それ周り見てたら恥ずかしいですよね。きっと延長しました皆さん、ぜひともお付き合いください。ありがとうございます。延長通延長通。さあOK。 レモンも OK でしょ。ドロシーちゃん、あれねえ皆さん、ドロシーちゃん色変わった？あ、なるほどね、2人いた、びっくりした。漂白剤かけられた。何ですか？はあ、なるほど。確かにモコモコしておりますな。なんで3目線から私はすっごい 見下してんな。私 見下ろしてる、すごい見下ろしてるな。だから君のような4人でやるといいよ。なるほどね。魔法、あ、そうだ、あのね、みんな、今度4人で迷宮の配信したいっていう話をちょうどしてたんですよ。で、私ちんぷんかんぷんだったんですけども、これですよね。へえ、なんかずっとその迷宮って言われて、あ、まあすごろくとか、あとあのビンゴもやったんですよ、みんなでビンゴ大会。だからそんな感じでカジノでやるのかなって思ってたんですよ。これのことか。謎が解けました。イエスイエス、そうなんですよ、謎解けました。今いい絵ね、わかった。じゃあなんか出たらいい絵押すね。40分間の間で倒すんだ。40分が過ぎたら絶対戻れなくなるから。なるほどね。あぶねえ、はい、おいしそうだった。うん、もういい。君は僕が見つけた運命の仲間と魔法に行くことになるけど、いい？いい論？これいい絵ですよね。また来る論。ドロシーちゃん、あ、なんか画面暗いな、なんで？え、8000もくれた。800か、8000か、すごいな。もう一回ロンデンのとこ行くってこと？こういうことだよね。そう、ほんとそれ、8万ぐらいよこせと。さっきのはいかな。まだできない。ってことはもうさよならしていいってことかな。ああ、なるほどね。
人黄色い人がここにいるんだけど、どうやって行った？ああ、たった。壺か。なるほどね。あら、美人。確かにね、すごいでしょ、いい家。あ、また字がつく人いた。しかもエルフ女性だ。でも地に点々ちゃうわ。あれ、道具だよね。待って、これこのままいったら、あれ住所出るやつ。大丈夫だよね、出ないやつね。あれ、今私何しようとしたっけ、忘れちゃった。まあいっか。カビになってる。これか。あ、そう、よくわかったね。そうです。わ、すごい。え、すごくない？
直したぞ直したぞみんなイエーイイエーイ直しましたイエーイ皆さんラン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 リーナどこも行ってないですよてかコメントっていうか案件見れるんですね止まってもよくやってくれたイエーイ皆さんやった叩いたら治ったとかやっぱりほら理系なのでまさか時間が止まったちょっとね一瞬いや叩いてないよっていうか待ってパソコン叩いたことないよあのですね理系は叩き方うまいんだなこらこらいやパソコン洗ったら壊れるでしょ実はですねそうそうそう斜めにこうパコーンってねそうなんですよちょっといろいろ今ちょっと悔しくてこの間のストーンみたいにストーンっていうかその穴開いてるところから出ようと思っていやタスクマネージャーは出してないですよそうフーフーしましていろいろいじくりまして治りましたちょっとやっぱり分解するところは皆さんに見られちゃいけないと思ったので画面を黒くしてねやりましたはい皆さんお待たせしましたすみませんねなんかちょっと短い間破壊をそうなんですよちょっと破壊しちゃったのでさすがにそれは見られちゃいけないなと思って無事に治ってよかったですいや止めようと思ったんですよ配信をでもなんかちょっとさすがにねせっかく今見に来てもらったし石もらってないやそうだそうださあさあさあ皆さん私は石が欲しいです I want to get 石自力で直って本当長かったすいません本当に長い間申し訳ありませんでした改めてじゃあ暗闇から復活いたしましたドラゴンクエスト10の第5期初心者大使ロボコですリーナです皆さんよろしくお願いしますはい誰だ今ポイしたのさあさあさあ今私は石が欲しいですそしてクエストが来ていたのでそのクエストこれだこれですねですねオーグリーナってさっき読んだところですね大陸のグレンつまりグレンに行ってで東の奥まった地に鎧の騎士を倒してきてほしいで、お礼にルーラーストーンくれるとそうしましょうヨーグリーナって食べ物ありますね大好きですうんえっやっちゃったちょっとみんな首折れたよ今の絶対今までで一番タチ悪いぶつけ方かもうわストレッチしとこまた電車で来ますよかまへんかまへんどうしようかな
今日黄色ないね、みんな。そうだな。せっかく今グレーに行くからこれかな、どう思いますか。これ今から向かうとこにいますよね。ポイントそうなんですよね。今日ちょっと少ないのかも。しょぼいしょぼいって言ってる。ついでならドクロ洗い、そうですよね。昨日黄色いっぱいあったんですけどね。あ、間違えた。ドクロ洗いしとこうかな。これってみんな同じなのかな、毎日。さあさあさあ、行きますよ。あ、間違えた間違えた間違えた。はい、こっちです。みんな違う。そうなんだ、人それぞれなんだね。確かに昨日なんかね、猫窓の兄弟のとこ行った時に全然一緒に倒してる人はいなかった。もしやこの場所の人。あ、今日の私の仲間を皆さんに紹介したいと思います。はい、いぶきちゃんとりゆきちゃんと大将さんです。あ、でも私まだ行ったことないとこか。いきまりいない。うん、昨日からです。そうですよ、皆さん。90はね、ずっと私雇ったことないんですよ、実は。なぜかというとですね、90さんは、90さんはいつも雇おうとするとプレイ中で雇えないんですよ。だから90はいつ寝てるんだっていう話です。そう、あとねなんか放送を夜中見てくれてるのか、右上にピコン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 出るんですよね、コメントが。まあすごくすごくすっごくありがたいんですけども、こうツッコミが瞬時に入るっていうね。あ、間違えた。戦歴でクエストで、でもね、皆さん今雇おうっていうコメントがあったんですけど、私大将さんがなかなか気に入ってまして、強くて。そういう時って友達フレンドを選んだ方がいいのかな。はい、そこに行きます。今からましょう。大将にしよう。またね、次設定するときに、もし90が寝てたら設定させてください。皆さん、90の大敗北じゃないですよ。そんなことないよ、みんな。心配なのよ。あ、ああ、もう倒しちゃったの？あら、まあ早いわね。ってコメント来た。早いわな。違う、君ちゃん。
おったおった。何？あー職人って何？どんどん行こう。文字で絵を描く名人。ほうほう。あ、おった。いや、逃げんで。逃げればいける。気になっちゃう。すごいコメントできてるから気になっちゃった。職人がすごいじゃなくてツールがすごいんだけどね。いっぱいおる。できるってこと？今気になっちゃった。気になって仕方ない。あ、コメントの方か。なるほどね。あ、なんかあれか、流れてくるコメントを。あー、なるほどね。ニコ生でよくあるやつってこと？みんな。あ、これか。これすごいな。わあ、これすごいな。なんか文字に色つけてやるやつは見たことあるんだけど、わあ、これすごいな今の。職人さん面白い。すごい面白い。今日いろいろあるね。画面が真っ黒になったり、職人さんが来たり、面白い面白い。私は真っ黒職人です。どうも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 、真っ黒職人です。顔文字でもそうなんだね。こうクエストをやりながらみんなと雑談するの楽しいかも。あ、終わった。終わったよ。地図。あ、全然進んでなかったわ。途中でやると思ったけど。気づいたらもう15匹やっちゃったよ。あ、ごめん、今見逃した。もう一回やって。あー、ワイ職人さん。すげえ。また来てね。すごい。職人さん、これってコピペなんですか？それとも、もう完全に今打ってる感じなんですかね？コピケパ、あ、コピケ、コピペ、コピペか。うん、そろそろ曲がろう。アスキーアート。
そうだね、手打ちで無理だね。在庫からコピペ。ホーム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 。すごいなぁ。コピー&ペースト。あれ、なんか違う道。ん？まだか。あ、お、おさあ行きましょう。アスキーアートのサイトとかあるんだ。ほう。でも私結構ね、なんかそのネット用語じゃないんですけども、ネットのキャラクターってあるじゃないですか、あの猫のやつ、猫のやつ、大学の時男子たちがみんなそれのなんか絵文字とかキャラクターとか、家の中もよくみんなぬいぐるみとか持ってて、モナーなの名前。そうなんですよ、モナーって言うんだ。なんかへーって顔したやつ、失礼伝わりました。わわわわ、え、これ鎧。あ、それそれそれ、そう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 、そういうやつ、そういうやつ、そういうやつです、皆さんそれです。あ、ちょっと待ってね、これ倒してからにしようかな。できるかな。なぎ払いは確かにみんながあるときだから、これ使ってみようか。あ、いなくなっちゃった。いけいけ、強っ、とっても強いでございます。あ、みんな延長できひんかった。みんな延長できひんかったけど、なんか錆びついた剣ゲットしたよ。なのでまたぜひすぐあれします。いいですかね。え、こんな早くあれしちゃったよ私。消して、道具、あ、間違えた、道具ルーラストーンでグレン行きますよ。で、まず報告しますよ。お昼ご飯食べましたか？食べてないや。そっか、じゃあ食べてから配信しようかな。そうだね、入れたのは90だけだね。ねえ、なんで豆腐ってわかったの？ちょっとみんな、みんなよ、みんなこら、すごくない？すごすぎてない？まだ豆腐ある、まだいっぱいありますよ。ちょっとね、ぶっちゃけですね、今日読みすごいよ皆さん。まだ残ってる、うん、まだ残ってて、実はですね、ちょっとふふ豆腐早く食べないと。豆腐すっごいね、ヘルシーで美味しいんですけどね、賞味期限はまだ大丈夫でした。私今からですね、連ドアに行きますよ皆さん。かぼちゃの、うん、かぼちゃあと1個残ってて、あとね、なんかね、豆腐の上にグラノーラ乗せて、でそれに混ぜて食べるものがあって、つまりグラノーラ豆腐、豆腐グラノーラ必需品。そう、うん、なんかね、いっぱいもらったからね、食べきれないと思って食レポ
たるものをやりました。でもみんな美味しいって言ってくれて、イエスイエスイエス、うん、グラノーラの美味しい、みんな知ってるんだ。肉焼こう、肉焼くために今ね、あ、どうもどうもどうも、いやいいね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 、また貴様かOKOK さあ時間がないよ。できたらこの52秒の間に私はルーラストーンをもらいたいんですけども、皆さん踊ってる場合じゃなかったね。さあ皆さん、あの人ですよ、マジクリさん、マジリクさんですよ。ダメだ、カタカナが多いね、やっぱりゲームは。いけるかな、30秒、渡しましょう。え、嘘でしょ、違うやつ。